はい、レオンチャンネルの大量買いの動画へようこそ。とは言っても、今週はデラックス玩具が1個しか発売されてないんですが、机の上はごった返してます。まずは今日発売したデラックスフォーミュラシフトカーセットです。タイプフォーミュラ関係のシフトカーが3つワンセットになってて、定価は2100円、今回は1680円で買いました。どれも形が面白いですね。そして結構前から予約して無事に買いました。アルドノアゼロの稲穂くんの機体のオレンジですね。スレープニール、僕は普通に定価で買ったんですけど、もうすでにプレミア化してますね。パッケージはこんな感じ。あとは妖怪ウォッチ関連でシールコレクションの新作とクムクムパズルミニ、確か300円ぐらいで、中には赤丸が入ってます。ガシャポン妖怪メダルのメダルゼロボリューム4、これはコンプセットを買いました。妖怪ウォッチの DVD ボックスの2とゲームセンターで今回も撮りました。 DX エフィリアジバニャンの2015年春バージョン、これはちょっと前に撮ったんですが、 DXF の新しいドライブとワーコレのダブルフィギュアですね。ドライブとマシンチェーサー、あとテレビくんとテレマガを買ったのと、ニンニンジャーのプラスチックカードガンもついに出ました。さらにモンストの触眼系が一気に出ましたね。まずはこれがモンストプラスチックカード、1個100円でシリアルコードもつくそうです。でさらにエースカイからシールコレクションも発売しました。そして先週シノンを買ったらどうしても欲しくなって買いました、フィグマのキリトくん。これもプレミア化してて、アマゾンで買うとなかなか高いんですが、たまたま定価で売ってるところがありました。さらにまたメダランドから届いたんですけど、ちょっと前にやってた元祖 VS 本家の大合戦で僕は元祖にエントリーしてたので、オロチの限定メダルが当たりました。これも開封楽しみですね。結局こんな感じでかなりの大量買いになりましたから、シフトカーセットあたりから順次動画をアップします。以上、レオンチャンネルの今週の大量買い動画でした。